しゃみでそう。はい。はい、くしゃみ出ました。くしゃみがカービィだった？嘘。そんなつもりない。でもね、友達と話しててもさ、返事してる時とか、はいって言うと、カービィって言われるんだよね。普通に、はいって返事してるだけなのに、めっちゃカービィって言われる。そんなつもりないんですよ。似てる？似せてるつもりないんだよ。普通にカービィの真似してるわけじゃなくて、返事してるだけ。それはカービィがはいって言うのが悪いわ。ぽよだけ言ってくれたら、別にカービィって言われないのに、はいってカービィが言うから、うちがはいって言うと、カービィになっちゃうの。